皆さんこんばんは。私マイスタージャパンの野瀬健介です。本日は、皆さん気になる血糖測定器 IBG スターをお借りすることができましたので、実際にこちらで、血糖測定を行ってみたいと思います。こちら iPhone、 これは iPhone ではなく iPod Touch なんですが、こちらが IBG スターのアイコンですね。こちらをクリックして起動します。そして接続して、小さいですね、本体非常に小さな、本体になっておりますが、ここにチップを差し込みます。そうするとこのようにアニメーションでここに血をつけろということで、表示がされますので、実際に測ってみましょう。よっ、よいしょ。そうすると 3,2 なんか非常に素晴らしいアニメーションが表示され、157、食後1時間で157という数字が出ました。このように IBG スター、非常にこうグラフィカルなインターフェースで、スマートフォンを使って、血糖測定ができるという優れものです。ちなみにこちらに、カーボン、炭水化物の単位数ですね、こちらの入力ができます。私たぶん先ほど 50g ほど入れましたので、50と入れておきます。インスリンはよいしょと6単位打ちました。これを入れておきます。そうするとデータを後で参照しますと、このようにグラフが表示されるわけですね。今ワンデーとなっておりますけども、よいしょ、過去に測ったデータがこのようにタッチインターフェースで非常に簡単に参照することができます。従来の血糖測定器と比べると、このハンドリングの良さは驚異的ですね。素晴らしいと思います。なんとこちらからは、過去7日間のデータについてメールが送れると、こういう結果でしたという一覧表をつけて、メールが送れるということですね。素晴らしいと思います。下書き保存をしまして、何でも IT でできてしまうという、そういう形ですね。これと比べると、日本で今使える血糖測定器がまるでおもちゃといいますか、非常にチャチなものに思えてきてしまいます。確か、IBG スター今日本でも、申請をしているはずなんですけども、早くこちらが、日本でも、保険適用で使えるようになることを、望むところであります。ちなみにこちらまだ日本では、正式には使えないものですので、私あくまでこれはお借りしたものを使用しているという形になります。早く日本でも繰り返しになりますが使いたいなというところですね。ありがとうございました。